今回は超劣化した女性芸能人の紹介です。北野キーさんは最近では朝ドラ夏空に出演したことも話題になりましたね。少女のような美貌で人気の北野キーさんでしたが、最近では太ったとも言われています。年齢を重ねるにつれて劣化したと言われることが増えてきているようです。激太りが話題になり、たまにテレビで見かけても誰だかわからなかったと思う人もいます。もう少し痩せればまた前のような可憐な雰囲気の北野キーさんになるかもしれませんね。カホ、実力派女優として様々な作品に出演してきたカホさん、デビューし始めの頃はあどけない少女のような雰囲気が印象的で、今も変わらず女優として活躍されています。しかし最近劣化が激しいと話題になっています。以前は透明感たっぷりでしたが、今やどこか疲れたような雰囲気に移ります。写真によっては実年齢よりも老けて見えることもありますね。おそらく髪型やメイクの影響も大きいのではないかと思われます。小島ひな、元 AKB で初代神セブンメンバーにも選ばれていた小島ひなさん、グループ卒業後もタレントやモデルとして活躍されています。 AKB 卒業メンバーの中でも比較的テレビで目にする機会は多いのではないでしょうか。小島ひなさんは AKB 卒業後劣化しているのではと言われています。アイドル業という重圧から解き放たれたことでどんどん太ってしまったようですね。アイドル時代と比べると確かに全体的にぽっちゃりとされています。伊藤優子、女優だけでなくモデルやタレントとしても活躍している伊藤優子さん、最近はテレビで見かける機会は少なくなりましたが、芸能活動は現在も行われているようですね。若い頃はとても透明感のある女優さんでした。伊藤優子さんは久しぶりにテレビに姿を現した時、あまりの劣化ぶりに驚く視聴者が多かったようです。透明感がありボーイッシュで元気なイメージだった伊藤優子さんでしたが、全体的に痩せこけており、実は病気なのではとも言われています。長谷川京子、モデルとして人気を博し、現在は主に女優として活躍されています。長谷川京子さんは最近劣化したと言われています。前々から整形疑惑もあり、特に違和感があるのは唇です。ヒアルロン酸を入れているのではと囁かれており、美しくなるはずのメンテナンスのはずが逆効果と話題です。西川彩子、西川彩子さんは医師でありながらタレント活動もこなしています。日本テレビの恋のから騒ぎに第3期生として出演したりと、タレントとしての知名度も低くありません。毒舌でサバサバしたキャラクターが人気を博しているようです。西川彩子さんも最近劣化したと話題になっています。とにかく視聴者が心配になってしまうほどの激痩せぶりです。工藤静香、おにゃんこクラブのメンバーでもあった工藤静香さん、ソロデビューしてからは大ヒット曲を連発していました。現在も変わらずアーティスト活動を行っていますが、工藤静香さんも最近劣化したと言われています。年齢も年齢なのである程度の老化は仕方がないですが、それでもやはり全盛期の工藤静香さんと比べると劣化したと感じざるを得ません。整形疑惑もあるようなので、メンテナンスは懸命にされているのかもしれませんね。坂口安里、女優の坂口涼子さんの娘で2世タレントとしてテレビに出るようになった坂口安里さん、当時所属していた事務所を退社後、波乱万丈な人生を送り、逮捕されたり某女優としてデビューを果たしたりと何かと世間を騒がせていました。すでに芸能界は引退しているようですが、破天荒な坂口安里さんの話題は尽きません。坂口安里さんは最近劣化が激しすぎると言われています。デビュー当初は素朴な印象だったものの、整形依存症のようでコロコロと顔が変わっているようです。目がパッチリ二重になったり、顎がシャープになったりと、メンテナンスに力を入れているようですが、視聴者からすれば劣化したと思わざるを得ません。
辻希美さんは元モーニング娘。の4期メンバーです。俳優の杉浦太陽さんと結婚し、現在は4児の母でもあります。タレントとしてテレビで見かける機会も多いですね。辻希美さんは最近劣化が進んでいると言われています。どうやら目頭切開をしているのではという噂もあり、年齢にしてはとても若々しい見た目ですが、それは定期的にメンテナンスをしているからではないかと言われています。浜崎あゆみ、あゆの愛称で親しまれ、2000年前後には女子高生のカリスマとも言われていた浜崎あゆみさん、大ヒット曲を連発し、ペイベックスを代表するアーティストになりました。現在も変わらず活動を続けていますが、浜崎あゆみさんは激太りをして劣化してきていると言われています。確かに前世紀と比べるとかなりふっくらされていますね。年齢を重ねるにつれて体型維持も難しくなってきているのでしょう。いかがでしたか？今回は超劣化した女性芸能人たちでした。ありがとうございました。